百里千里を歩いても歩くだけではのがないましてヤクザな心理沙汰広い世間を狭くしてどこに男のあがある離れに散る雲に聞いて答えが出るものか一つしかない命なら一つしかないふるさとのせめて畳の上で死ね一と情けは垣根越しそれが道理と知りながら知った通りの裏を行くやぼな野郎の一張り今日もわらじの紐がなく